インストールされているコーデックによって使用できるファイルフォーマットも変わってきます。今回、私の方で 見ていただくファイルフォーマット以外にも皆さんの PC に、コーデックがインストールされているのであればそれも使えることになるでしょう。また、私の方で、お見せするコーデックが皆さんのパソコンに入っていなかったとしてもそれはインストールすれば、使えるようになります。またコーデックに関しては有料になっているものもありますので、その際は、購入するという手段を取ってください。先ほどのようにこちらの方から、OpenEXR ですとか、クイックタイム、先ほどのようにクイックタイムですとか SGI ですとか、TIFF ですとか TALGA に、アクセスすることができます。例えば SGI にアクセスしますと、実際に数値色を選ぶことができるようになっています。これで、10ビットで出力できるというふうになります。もろもろですね、では TIFF はどうなんだろうだとか、例えばですね、TALGAはどうなんだろうだとか、いうことをですね、皆さんご自身でこう確認して自分の、手持ちのコーデックではこれが10ビットで出力できる、これはできないということをですね、あらかじめ、確認し認識しておく必要があるかと思います。